こんにちは、シャチパンです。今回は今まさに三国志状態となっている激動のコードレス掃除機業界についてです。コードレス掃除機といえば少し前まではダイソン一択という方も多かった印象ですが、最近ではその絶対的神話も崩壊、各社がバチバチにやり合う掃除機戦国時代に突入しています。一体コードレス掃除機業界に何があったのでしょうか。今回は最新の市場動向から各社の特徴や評判まで徹底解説していきますので、ぜひ自分に合った掃除機を見つけていってください。それではやっていきましょう。はじめに掃除機の現状について簡単に触れておきます。掃除機の種類は大きく分けて3つあります。1つ目はキャニスター型掃除機。本体に車輪があり、コンセントから電源を取るタイプが主流です。吸引力は優れますが、コードの差し替えが必要であったり、本体を引っ張りながら掃除するため取り回しが悪いです。2つ目はコードレススティック掃除機。キャニスター型には吸引力で及びませんが、ヘッドの構造によって実用的なレベルまで引き上げています。小さな部屋や障害物の多い場所でも小回りが利き、気になったところがあればさっと掃除できる手軽さから人気の商品です。3つ目はロボット掃除機。吸引力は最弱ですが、留守中にも使えるため負担を大幅に減らすことができます。使い方としては、ロボット掃除機をメインに使いながら、気になったところがあればコードレス掃除機を使う運用が多い印象です。今回ご紹介するのはこのコードレス掃除機。なお、事前に普段掃除でメインに使っているものはという題材でアンケートを取ったところ、結果はこのようになり、コードレス掃除機が過半数を占め、次いでキャニスター型でした。ロボット掃除機も全体の 15% を占め、普及が進んでいるように感じます。さて、話を戻して、この人気のコードレス掃除機、実は少し前まで主流はサイクロン式掃除機でした。かのジェームズ・ダイソンは憤りを感じていました。紙パック掃除機、こいつは欠陥品だ。紙パックがゴミで窒息し、使い物にならなくなっている。なぜこれを誰も直そうとしない。試行錯誤の末、竜巻のような風の遠心力で空気とゴミを分離させることに成功。世界初、紙パックが不要な掃除機が誕生したのでした。この掃除機は吸引力が落ちづらい掃除機として瞬く間に世界で人気に。コードレス掃除機の市場でもサイクロン一強の時代を築くのでした。しかし、どんな時代にも終わりはあるもの。ここに来てサイクロン一強時代に陰りが見え始めています。それは各社いろいろな方式で吸引力の落ちづらい掃除機を出してきたからです。現在コードレス市場に大きく分けて3つの方式があります。まずは先ほどからご紹介しているサイクロン式掃除機。メリットはゴミと空気を遠心分離するので紙パックがなく経済的なこと。一方、デメリットはダストビンに溜まったゴミを捨てる際に毎回ホコリが舞ったり、場合によっては髪の毛などが巻きつくのでゴミに触れなければならない。モデルによっては定期的なフィルターの掃除があり面倒という声があります。2つ目は紙パック式。駆逐されたと思われていた紙パック式が水面下で進化し戻ってきました。吸引力を維持するために紙パックの膨らみ方を変え、風路を確保したり、多重構造により目詰まりを防止し、スティック型でも実用レベルまで引き上げてきています。メリットは何といっても手入れが不要なこと。ゴミがいっぱいになったら捨てればよく、ゴミに一切触る必要がありません。デメリットとしては紙パック代がかかること。いくら工夫がされていてもゴミが溜まってくるとさすがに吸引力は落ちることです。3つ目は自動ゴミ収集ドック式。一見するとただのスティック型掃除機ですが、部屋を掃除しゴミ収集ドックに立てかけると、本体のダストカップに溜まったゴミを自動でステーション側の紙パックに移動してくれます。これにより毎回ゴミを捨てる必要がなく、ダストカップも空になっているので
次回そのまま掃除できるという仕組みです。メリットとしては、ゴミを毎回捨てる必要がないこと。ステーション側のゴミストック容量は数ヶ月分あるので、ゴミ捨ての頻度を大きく落とすことができます。デメリットとしては、一見毎回本体側のゴミをステーション側へ移動することからメンテフリーのように見えますが、実際には細かなホコリなどがフィルターにたまります。サイクロン式は遠心分離機構がありますが、こちらはゴミをすべてフィルターで受けるタイプのものが多いので、原理上フィルターの目詰まりも早いでしょう。と、各方式の特徴に触れてきましたが、総じてシャチパンは触れるゴミをゼロにすることが重要な価値となったと感じました。メンテナンスの手間削減にトレンドがシフトしつつあり、ユーザーはいろいろな選択肢を選ぶことができます。なお、次掃除機を買うとしたらどの方式にしますかというアンケート結果では、サイクロン式が人気で 39%、次いで紙パック式が 32%、そして自動ゴミ収集ドックが 25% でした。サイクロン式の人気が高いものの、他の方式もだいぶ追い上げてきているのを感じます。非常に興味深いですね。それでは早速、大手5社、ダイソン、日立、パナソニック、シャープ、シャークの比較をしていきましょう。なお、事前に現時点でコードレス掃除機を購入するとしたら、どこのメーカーのものを買いますかという題材でアンケートを取ったところ、結果はこのようになり、ダイソンが最も高く、次いでシャークと続き、日立、パナソニックでした。ダイソンはこの分野で長年絶対王者ですが、3年前のアンケートを見るとむしろ人気を落としており、逆にシャークの躍進が凄まじく、一気に2位まで上り詰めています。これら以外のメーカーではマキタ、シャープ、東芝がコメントとして多かった印象でした。実はシャチパンが家電 YouTuber としてデビューした 5,6 年前って日本でのシャークの認知度正直全然なかったんですよね。当時お店でいろんなメーカーのカタログを集めていたら、店員のお姉さんがこれもよかったら持って行ってくださいって申し訳なさそうにシャークのカタログを差し出してくれたのを今でも鮮明に覚えてます。あの頃の知る人ぞ知るメーカーだった面影を考えると、今のこの躍進ぶり本当に大きくなりましたよね。さて、今回は一般的に取り回しのしやすい2キロ程度までのモデルに絞って、上位モデルを基準に優れている点を青字、劣っている点を赤字で記していきます。まずは方式。最近のコードレス掃除機はサイクロン一強ではないとお話ししましたが、その実態はメーカーによって驚くほどバラバラです。ここでは各社の注力ポイントを整理してご紹介します。ダイソンはサイクロンのパイオニアということもあり、他社がいろいろな方式を模索する中、長年サイクロン一本槍を貫いてきました。膨大なサイクロン機構関連の特許に守られた遠心分離技術は、今もなお他社の追随を許さず、わざわざ他の方式で勝負する必要がなかったからかもしれません。ところが2025年、そのダイソンが突如としてサイクロン機構を持たないスリムな掃除機を投入しました。構造としてはフィルターで集塵するシンプルな真空掃除機ですが、あのダイソンがサイクロンを捨てたモデルを出したことは、業界にいい意味でも悪い意味でも大きな衝撃を与える要因になりました。次に日立の対応範囲はサイクロン式と紙パック式。特筆すべきは2022年の紙パック式の投入です。これが市場を席巻する大ヒットとなり、一度は消えかけた紙パックイコール古いというイメージを完全に覆しました。現在の開発熱量を見ても、かつてのメインだったサイクロン以上に紙パック式に最も注力している印象を受けます。続いてパナソニックは3段構えの全方位戦略。紙パック式は日立の後続で2024年から、ゴミ収集ドック式は業界に先駆けて2021年に投入されました。力の入れ具合はゴミ収集ドック式が強く、他社と異なり
サイクロン式の本体掃除機にゴミ収集ドックが組み合わさったモデルも展開しており、フィルターメンテナンスを極限まで減らす設計思想が採用されています。次にシャープの方式も全方位。紙パック式は2023年、ゴミ収集ドックモデルは2024年といずれも後発。現在は全方位に網を広げ、市場の動向を慎重に見極めているフェーズに見えます。主力は依然としてサイクロン式の印象です。続いてシャークの方式はゴミ収集ドック式。ドック式で圧倒的な存在感を放つのがシャークです。2022年参入とパナソニックの後続でありながら、その後のスピード感が凄まじく、多い時では年に数回新モデルを投入してきています。またユーザーのフィードバックを即座に製品に反映させる姿勢は、日本メーカーも見習うべき点はあるかもしれません。と、このようにコードレス掃除機といっても各社の進んでいる道はかなりバラバラ。果たしてこの覇権争いに終止符を打つのはどの方式なのか、今から楽しみですね。続いて重さ。各社の注力モデルであるこれらの方式のモデルラインナップの本体重量を記しています。一般的に取り回しの良さを感じる境界線は 1.5 キロ前後。2キロを超えるとずっしり感が強くなりますが、実はこの重さの捉え方にも各社の思想が現れています。サイクロン一強時代から軽さを武器にしてきた日立、シャープは軽快さを重視。次いでパナソニックは軽量化モデルを投入しつつも、ボリュームゾーンとしては 1.5 キロから 1.9 キロも多く、吸引力やサイクロン併用でメンテ頻度を減らすバランスを重視している印象。ダイソンは強力な遠心分離と排気性能維持のための必要な重さという立ち位置。シャークもパイプを曲げるギミックや多彩なセンサー搭載と掃除のしやすさで勝負しています。どのモデルも構造的にモーターやバッテリーが手元にあるため、数字以上に軽く感じたり逆に重く感じることもありますので、最終的には実物を持ってみることを強くお勧めします。続いて運転時間とバッテリー出力。運転時間は各社で表記が異なりますが、ここでは実践的な標準、強モードの時間を基準にしています。複数記載があるものは右に行くに従い上位モデルとなると捉えてください。パワーモデルとなると標準で40分を超えてくるモデルもありますが、この中ではシャープ、シャークが優秀。次いで日立、パナソニックです。シャークはバッテリーが2個ついてくるモデルもあり、この運転時間は2個連続使用した場合のスペックです。ダイソンは近年スペック表をエコモードのみの表記とし、他社と比較しにくくなっていますが、変わってなければこれくらいのスペックとなり、他社と比較すると短めです。ただエコモードなら60分ほど持ちますので、運転時間が短いと感じた際はこのモードを使うといいでしょう。口コミでもエコモードで十分吸うという声も多く、時間が足りないときはモード調整で対応可能です。普段のご自身の掃除時間に合わせ、無理のないスペックのモデルを選ぶのが正解です。バッテリー出力は吸引力に影響します。実際には各社ヘッド構造の工夫などから吸引力を出していますので、必ずしもバッテリー出力だけが吸引力に影響するわけではありませんが、一つの目安にはなります。バッテリー出力情報を伏せているメーカーは多くありますが、上位モデルでいうとご覧のようになり、シャープ、ダイソンが 25.2V 出力ということで最も優れており、次いで日立、パナソニックの 21.6V でした。一方パナソニックの下位モデルとシャークの出力はかなり控えめ。この水準は他のメーカーの軽量型モデルと比較しても同水準かそれ以下となります。口コミではブラシの書き出しが強いのか、吸引力に対してのネガティブな意見はそう多くはありませんでしたが、原理的に他社より不利でしょう。バッテリー出力は吸引力だけではなく、重さ、
運転時間にも直結しますので、どのようにバランスを取るかは各社の設計思想によるところです。続いて充電時間。3から4時間が多い中、シャープの上位モデルが優れており、次いで日立となります。その他のメーカーは大体同じぐらいですが、シャープの下位モデル、シャークの上位モデルは4時間とやや長めです。3時間程度であれば、よほど高頻度で掃除しない限り、個人的には問題ないかなと思います。続いて特徴。ダイソンの特徴は何といってもフィルターレス。サイクロン2段構造により実現しています。サイクロン式の掃除機は遠心力を用いてゴミと空気を分離させています。これは遠心力の式ですが、遠心力を高めるには吸い上げる気流を強くしてゴミの速度を上げるか、コーンの半径を小さくするしかありません。気流を小型掃除機で強くすることは大変なので、ダイソンは半径を小さくするためにダストカップの上に小さいコーン型の気筒を並べ、より分離性能を高めています。物理法則をそのまま形にしたものがこの独特な角のような気筒そのものなのです。これにより微細な塵も分離され、ダストカップに溜まってくれるので、フィルターレスの構成を取れるわけです。なお実際には排気用のフィルターはありますので、全くフィルターがないということではありませんが、他社のサイクロン式掃除機よりもフィルターのメンテ頻度はだいぶ落とせるでしょう。次に日立の特徴はパワー長持ち流路。紙パック式は従来ゴミが溜まってきた時に吸引力が低下するという弱点を抱えていましたが、複数の流路を用意することで吸引力低下を抑制する日立の特許技術です。ゴミが溜まっても空気が通る道を別に確保しているんですね。また紙パックがゴミで満帆に膨らんだ状態でもスライドして簡単に取り出せ、シールで蓋をする構造をとっています。これは楽そうですね。ゴミ捨ては4ヶ月に1回、紙パックは1個150円です。続いてパナソニックの特徴はマイクロミスト。タンクに水を入れ掃除機にセット後、電源を入れると超音波振動によりマイクロミストが生成されます。生成されたマイクロミストは掃除機の吸引に引き寄せられ、床面のゴミと掃除機のブラシの両方に付着しながら吸い込まれていきます。床面のゴミに付着したマイクロミストはブラシに付着したマイクロミストと吸着し、ブラシだけでは届かない床のくぼみに潜む微細なゴミまで取り除きます。これによりフローリングのザラつきやベタつきを抑えられ、皮脂汚れまで軽減します。フローリング以外にも畳や絨毯でも使え、ミストの入り切りも切り替え可能です。次にシャープの特徴は静音設計。モーターを遮音カバーと防振材で覆い、パンネル形状の遮音カバーで排気を集約し、排気音も軽減。ヘッド側にも防振材を使うなど徹底しています。イギリスの騒音防止団体よりクワイエットマークを取得。他社では公開していない静音性もスペック化しており、力が入っています。夜しか掃除機をかける時間がない共働きのご家庭やマンション住まいの方には嬉しいポイントです。実機を触ってみてもだいぶ静かだなと感じました。次にシャークの特徴は多彩なセンサーです。他社がゴミの量に反応するだけなのに対し、シャークはゴミの量はもちろん床の種類、さらには壁際のエッジなど多数のセンサーが周囲の状況を常に監視しています。壁際に行けば自動で吸引力をブーストし、床のタイプでブラシの回転数を制御。ユーザーが操作を考える必要がなく、状況判断を掃除機側に任せた自動化が強みです。次に価格。各メーカーの方式別に上位モデルから下位モデルの現参考価格を載せています。上からサイクロン式、紙パック式、ゴミ収集ドッグ式です。販売時期やモデルによっても違いますが、今で言えば全体的にはダイソンがやや高めな傾向。次いで日立、パナソニックの一部の上位モデルが高く、シャークが安い傾向です。ただ現在各社年末セール中で
中でもシャークの割引率は高いのでこの位置となっています。セールが終われば順位入れ替えはありそうです。各モデルの詳細価格と発売日に関しては概要欄に記載していますので、気になる方は後で参考にしてみてください。続いて口コミです。口コミ数百件分の分析データとなります。ダイソンはもはや説明不要でしょうが、フィルターレス構造によるメンテナンス性の良さが好評でした。特に 2.2kg モデルは吸引力を褒める声もより多かったように感じました。それから他社にもありますが、ゴミ可視化機能が使いやすく好評でした。悪かった意見としては、ゴミやホコリに触れずに簡単にゴミ捨てができますが、ホコリが散りやすいという声がありました。取説でも袋に包んで捨てるイラストがありますので、袋の中で捨てるといいでしょう。その他にはサポート対応への不満、運転時間が少し短いと指摘する声もありました。なお、油などの粘性を帯びたゴミを吸い取った際に内部にくっついて排気が気になる場合があるようです。その場合は自己責任で水洗いするか、ブロワーなどで風を内部に送ることで取れる場合があります。匂いが気になった際は一度試してみてください。次に日立は紙パック式が使いやすくていい、軽くて扱いやすいという意見がありました。またダイソン同様、ゴミを可視化するゴミくっきりライトが好評でした。緑は人の目の中で最も感度が高い色で、クリーンルームなどでも用いられているので効果的です。悪かった意見としては、自走が強すぎるという意見が少数ながらありました。 YouTube 動画やテレビショッピングなどでは、軽い力でスイスイ前に進む自走機能をやたら褒める傾向にありますが、逆に絨毯などでは引くときは重く、そして原理上自走式は引くときにゴミがかき出せます。そのため構造上難しいかもしれませんが、オンオフで切り替えられる機能が欲しいという声もありました。それから中以下のスタンドが掃除機を固定して充電端子に差し込むタイプですが、固定フックが下の方にあり入れづらい、充電端子も差し込みづらいといった声も目立ちました。続いてパナソニックはダイソン同様、サイクロン多段構成によるフィルターレス構成がいいという声がありました。ゴミ収集ドッグモデルにも採用していることから、フィルターにホコリもたまりづらいでしょう。またサイクロン部もダイソンと違い、水洗いできる点も差別化ポイントです。一方悪かった意見としては、フィルターレスを謳いながらもプレフィルターと中央のネットフィルターは掃除する必要があります。ネットフィルターは他社と同じくブラッシングしなければならなく、どうしてもライバルのダイソンと比べられてしまう点ですが、ダイソンはゴミ捨ての際、中央のメッシュ部に付着したゴミはゴム製のスクレーパーでこそぎ落とすような構成となっており楽です。また多段構成で遠心分離性能が高い一方で、重量があり取り回ししづらい。ゴミ収集ドッグ以外のモデルの充電はスタンドに立てかけるだけではできなく、日立の買いモデルのように自分の手でアダプターを挿す必要がある点には注意が必要です。次にシャープは予備バッテリーが好評でした。バッテリーがセパレート式で単体で充電できるため、予備で使い回せる点が好評でした。それから他社を圧倒する静音性がいいという声が多くありました。明らかに他社よりも静かです。悪かった意見としては、スタンド充電が欲しいという声がありました。ゴミ収集ドッグ以外のモデルでは、バッテリーは単体充電のみで、本体をスタンドに立ててもバッテリーを外して充電器にセットする手間があります。それから業界的にトレンドであるヘッドライトの採用が一部のモデルにとどまっている点も惜しまれています。次にシャークは多彩なセンサーによる自動制御が好評でした。これにより様々なシチュエーションに対応しています。またちょっと掃除したい時にワンタッチでハンディタイプになる機動力が嬉しいという声がありました。バッテリー価格が他社より安めなのもポイントが高いです。悪かった意見としては、グリップが太めで手が小さい方には握りづらい場合があるようです。また
微細なホコリなどを吸引した時はフィルターが目詰まりするという声がありました。これはサイクロン式ではない掃除機の宿命で、シャークに限らずこうなる傾向かと思います。それから重いゴミを吸引しづらい、ダイソンと比較されがちなのもありますが、吸引力に期待しすぎたという声が上がっていました。最後に満足度です。これは現モデルから1つ前までのモデルを対象とした5点満点の満足度平均点数です。過去集計したデータからもどう推移したか見てみましょう。横軸が時間軸、縦軸が満足度点数です。今回は少し動きがあったでしょうか。ダイソン、日立、シャークはほぼ横ばい、シャープ、パナソニックは下げ、結果的に全体的に落ち着いた点数となりましたが、今回の満足度では僅差でダイソンが最も高く、日立、シャープ、シャークはほぼ同点数でした。一方パナソニックは主力のゴミ収集ドッグモデルが少し重量があり使いにくいという声が少なからずあり、点数に影響が出てしまいました。パナソニックの過去のモデルはもっと重く、これでも軽量化してきたのですが、ゴミ収集ドッグモデルの購入層はより手軽さを重視するのかもしれませんね。したかったまため。フィルターレス構成に魅力を感じ、人気の掃除機をお探しの方はダイソン。同じくフィルターレス構成で水洗いができ、ゴミ収集ドッグもいいなと感じた方はパナソニック。あまり大きな音を出せない環境におられる方はシャープ。とにかくメンテをしたくない、タイパ重視の方は日立の紙パック。ゴミ収集ドッグがあり、多彩なセンサーに魅力を感じた方はシャークが候補となるでしょうか。今回ご紹介した内容を踏まえ、量販店などで最終確認をしてみてください。最終確認では吸引力に目が行きがちですが、重心位置、ヘッド操作、スティックの長さの3点も忘れず確認してみてください。重心位置はスペック値では軽くても、実際持ってみると結構違いがあり、重いと感じることがあります。ヘッドの操作はヘッドがぐにゃぐにゃ曲がり、思った方向に行かないこともあるようです。手首のスナップでこの画像のようなポジションは大体のメーカーで取れますので、操作具合は確認しておきたいところですね。スティックの長さはご自身の身長によっては長すぎたり短すぎてかがむ姿勢になってしまうこともあります。キャニスター型のように長さ調整が容易ではないので、確認しておきたいポイントです。いずれも掃除機を使うにあたり使いやすさに直結する部分ですので、注意しておいた方がいいでしょう。なお、猫砂などを吸引できるか試したいものがある場合は持ち込んで確認できるケースもありますので、店員と相談してみてもいいかもしれませんね。最後になりますが、本機をお持ちの方でご意見や使用感などもしございましたら、ぜひコメント欄にいただければなと思います。それでは今回はこの辺で、次回の動画でまたお会いしましょう。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また見てくださいね。また見てね